気よく爆発。お前らが選ぶ、メガネが似合いそうなジョジョキャラあげてけ。第5位スカーレット・バレンタイン。個人的にかけてほしい。似合う。夫人がメガネとかいちいちですわ。第4位リンゴ・ロード・アゲイン。違和感がないような。あれ、普通に似合うんじゃね？あれ？第3位キラヨシカゲ。かけてほしい。エースな。たまらんずわ。第2位歌教員のりあき。サングラスよりメガネが似合う。僕メガネ似合いますけど。って顔してる。第1位プロシュート。うわあ、スーツにメガネとか性癖っすわー。ダメやろ、眩しすぎて逆に目がつぶれる。兄貴のメガネやばい語彙力なくなってもはやチンパンジー並みの知能になってしまうわ。お前らも、メガネが似合う似合いそうなジョジョキャラあげてけ。